おお、エンジンかかった。よし、今日からこのキャンピングカーで俺は車中泊しながら生きるぞ。レシオトイレ。よく寝た。本当に車の中で熟睡できるとはな。つってもこの生活続けてもう何ヶ月にもなるけど、俺の名前は徳間勲、48歳。このキャンピングカーで車中泊をしながら生活している人間だ。今は収入は少しではあるが、ネットのライターの仕事と会社員時代の貯金で生活している。今日は鮭食べてみるか。焼くのは IH コンロで、匂いは気になるけど換気をしとけばなんとかなるかな。もちろん朝食も車内で作る。このキャンピングカーは空調もいいので匂いが残らないのが本当にいい。くったくった。本当に車内で洗い物もできて便利だな。でも水がもうちょっとでなくなりそうだな。午後はラップかポリ袋を食器に敷いて食べるか。俺がこのキャンピングカーで生活を始めたのは半年前。それまでは普通の会社員をしていた。そして俺がこのキャンピングカーに惹かれた理由も別にある。俺は小さな時、大家族の三男として生まれ、自分の部屋を持っていなかった。みんな川の字で寝てる。なんか窮屈だな。もちろんうちの家計は火の車で、一人部屋なんて望めない。それは俺がでかくなってからも同じだった。家に帰ったら兄弟たちとすし詰め状態でまた寝るのか。というか、なんでみんな家出ていかないの？兄弟たちはみんな社会人になって働いていたが、なぜか実家にいたのだ。そして俺もその一人。兄弟仲は良く、実家が居心地良かったのが理由だが、やっぱり自分の部屋も持ちたいよな。金貯めて家のリフォームでも家族に持ちかけてみようかな。俺は常々そう思っていたのだが、とあるショッピングモールで運命の出会いをする。なんだよこのキャンピングカー、すっごく綺麗なのに安いぞ。13年落ちの100万だって。だってキャンピングカーって普通買ったら1000万近くするよな。それが10分の1の値段で買えるってんだ。俺はたまたまショッピングモールで展示会をしていた中古車販売店のキャンピングカーに一目惚れ、貯金をはたいてキャンピングカーを買ったのだ。俺のキャンピングカーは小ぶりだが、かなりがっしりした作りをしている。で、ここに軽油やガス、充電器を収める場所が入ってる。このキャンピングカーはディーゼル車だから燃費もいい。だからエンジンのパワーも結構あるんだ。でもその分排気量がすごいんだよな。窓も大きめで眺めも抜群。その分結露とかにも悩まされるから、そこは悩みどころだな。俺のキャンピングカーはキッチンや水回りもついている素晴らしいものだ。給水タンクが少なくなってきたから水足さないとな。あとこっちのバッテリーも充電しとかないと。キッチンにはガスもついており、バッテリーで IH コンロも併用している。また電子レンジもついており、使い勝手は抜群だ。もちろん冷蔵庫も設置されている。そしてトイレにはシャワーも併設されている。でもトイレは使うといろいろと面倒だから携帯トイレで済ませてるんだよな。あとシャワーも浴びるとかなり水が飛び散ってトイレの側にあるのかな。現在は車中泊をしているが、シャワーはあまり使わない。シャワーを使うとタンクの水も消費する。なのでなるべく安い公共施設の浴場などを使用しているのだ。そして運転席の後ろには折りたたみ式のテーブルがある。あー、このビールうまいな。それにこの肉も最高。そして俺は基本的にここで飯を食う。寝るときはテーブルを片付けてマットを敷き詰める感じだ。そして運転席も座高が高くて快適だ。おお、シートも硬いけど衝撃が吸収されていいんだよな。それにブレーキもアクセルもスムーズ。前の持ち主の人かなりカスタマイズしてるもんな。
そしてもう一つ、キャンピングカーを買っていいことがあった。ねえ、この車かっこよくない？あれ、車の中で寝泊まりできるやつだろ？いいなあ。なんか写真撮られてる。ちょっと優越感を覚えちまうな。キャンピングカーは俺の家みたいなもんだ。その家が羨望の対象になってるとちょっと嬉しい。それにキャンピングカーに住むとメリットがたくさんある。今日は近くに風呂入れる場所がないから、シャワーで済まそうか。まず一通りの日常生活が送れる設備が揃っていること。特にトイレとシャワーがついてるのはありがたい。携帯トイレも使うけど、長旅をするときはトイレも普通に使用する。そして何よりも自由なのがいい。ああ、もう寝るか。こんな時間までゴロゴロしちまったよ。明日は映画でも見に行くかな。仕事が終わったら家にいるような気持ちで過ごすことができる。暇な時は一日中車の中でゴロゴロなんてこともあるな。でもそれなりにデメリットもあるのが事実。うわっ、横風がすごいな。風に煽られなきゃいいんだけど。車体側面の面積が広いから横風の影響を受けやすいのだ。そのためハンドルを取られることも多々ある。また車高が高く立体駐車場に入れないのも悩み事。くそー、このショッピングモールの立体駐車場も高さ制限で入れないし、外の駐車場はいっぱいか。諦めるしかないな。こんな風に別の場所に停めることもしばしば。そしてそれなりに維持費もかかる。自動車税が36,000円に、任意保険が70,000ちょっと、あと冬タイヤも買わなきゃだから40,000〜80,000ぐらい見積もってこないとな。金がどんどん消えていく。知り合いになったキャンピングカーの愛用者によると、年間の維持費は20万前後かかるらしい。俺の月の給料じゃ全然足りないじゃないかよ。いやー、キャンピングカー維持費かかりすぎだろう。そしてそんな時に嫌なことは起こる。横風がひどくてすっごくハンドルが揺れる。これ大丈夫なのか。なんと俺の車は横風に煽られ横転。スピードを出していたこともあって車は派手に横転した。俺は幸い無傷だったものの、キャンピングカーの修理費が満額出ないってどういうことだよ。まあ車両保険の金が車の価値によって決まるのは分かってるけど、修理費に50万はないだろう。俺の貯金一気にぶっ飛ぶんだけど。俺の貯金は一気にぶっ飛び、俺はどん底を味わうことになる。やっぱりこんな生活俺には無理なのかな。まだ金はあるけど、同じことが続いたら耐えられる自信がない。それでも車両保険の金も入ってきて、なんとか車は修理できることに。でもここでもトラブルが発生。車が古いこともありますが、かなり傷んでますね。タイミングベルトも交換した方がいいですし、バッテリーももうすぐ寿命ですね。あとオイルが漏れてるから、そこも塞がないと危ないですよ。事故で損傷した場所だけでなく、車の傷んだ部分も直さないと危ないと指摘された。俺はしばらくこの生活を続けるか考えることに。やっぱり廃車にして普通の生活に戻った方がいいかな。狭い実家なら帰る場所はあるけど、俺の居場所はないよな。でも金がかかるんじゃこの生活も続けられないし、一旦実家に帰った俺は狭い部屋でしばらく過ごすことに。でもそこに愛車の中で過ごした居心地の良さはない。このまま中古のキャンピングカーに乗ってても修理費がかかりまくる。でも一目惚れして買った車だ。今さら手放すなんてできないよ。それでもここまで旅をしてきた相棒を手放すことなんてできない。貯金はゼロになっちまうけど、思い切って修理に出すか。出ないと
車中泊の旅も続けられないしな。俺は車を修理に出すことを決意。見積もり額は80万ほどになったが、それでも後悔はしなかった。そして車が修理に出ている間、こっちの荷物運んでね。はい。あとこっちもお願い。はい。俺は実家に帰って短期の派遣の仕事をすることに。実家に生活費を入れつつ、貯金も月にいくらかしていった。そして数ヶ月後、ああ、やっと修理から戻ってきたな。これでまた相棒と旅を始められるぞ。実のところ、ローンを組んで新車の購入も検討した。でもどうしてもこの車を超える愛着を新車に持つことができないと思ったのだ。やっぱり俺はこの車と一緒に全国を旅して回りたい。やっぱり愛着がある車でないと旅するのは意味ないよな。いくら維持費がかかっても構わない。俺はお前と一緒にいたいんだよ。こうして俺は相棒との旅を再開。今までは北に進んでいたが、今度は南の方を旅してみようと思う。やっぱりお前と一緒でないとワクワクしないからな。これからもよろしく頼むぞ。キャンピングカーのメンテナンスは大変だ。でも定期的なメンテナンスさえしっかりしていれば、まだまだ走れる。ダメにならないためにも、仕事に安全運転にと俺は気をつけないといけない。横風が強くなってきたから、ちょっとそばの駐車場に停めて様子見るか。また倒れちゃったら嫌だしな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、ぜひよろしくお願いいたします。コメントもぜひ残していただければ嬉しいです。